こんなとこ夜ですごい風だな。おめえ勤労福祉会館で台風の実態の体験をしたんだろ。最高レベルでも余裕だったじゃねえか。まあね。しかしこのニュースだと何から飛んでくるかは分かったもんじゃない。なんならスケッチの力でやればいいじゃんか。この世界では僕の力は通用しないな。自力でやるしかない。まあしょうがねえか。この辺で早送りで機能があればいいんだけどな。どっちの方向か。よし